今日目指すのは鹿児島県枕崎。枕崎というとどんなイメージがありますか？線路は続くよどこまでもというね、言葉ありますか？その終わりの地と言われているのが枕崎なんですね。枕崎から北海道の稚内というところまで、これがねずっと続く線路の始まりと終わりっていう風にね言われることが多いのかなと思うんですけれども、最南端のね路線、それが指宿枕崎線という線路になります。鹿児島中央の方から枕崎というところまで行きます。さあ今回は JR でね行ってもいいんですが、バスで行った方が所要時間は短いということもありまして、行きはバスで行くことにしました。バスで行った場合は約1時間半程度なんですね。 JR で行った場合は2時間半かかりますからね、1時間も早く着くことができます。これは JR のね線形がちょっとね要因になるんですけれども、ぐるーっとね JR だと回っていくような形になるので距離が長くなってしまいます。その分どうしても枕崎に着く時間というのは遅くなってしまうんですね。その点バスはぐーっと突っ切るような横切るような感じで JR の方をねよそにまっすぐ進むことができますので、1時間半程度で進むことができます。さあ今回はなぜね枕崎に行きたいかということなんですけれども、私は実は2022年に東西南北これ全部制覇できそうだなっていうふうに思ったんですね。北は稚内、東は東根室、西は佐世保という駅が一番端の JR の駅ということになるんですね。最北端、最東端、最西端はもうすでに2022年に行ってたということになるんですね。ということもありまして、じゃあ1年に最南端も行ったって言いたいなっていうふうにちょっと思いまして、最南端は指宿枕崎線の途中駅である西大山という駅なんですね。その西大山駅のホームにも行きたかったんで、まあどうせならそこまで行くのであれば最終の枕崎まで行ってみてもいいんじゃないかなと思ったので、この枕崎を目指しているというわけです。私が乗り込んだこのバスは鹿児島中央駅からも出るんですが、その前に天文館というね鹿児島一の繁華街、そこのバス停からも最初スタートになるんですね。なので私が乗り込んだ際にバスにはまだ誰も乗っていませんでしたが、鹿児島中央駅よりもね前のバス停だったということが大きな原因になるのかなと思います。天文館は大和ロイネットホテルの目の前にバス停があったので、そこからね乗っていきました。で鹿児島中央駅、そして加世田という町を経てこの枕崎までたどり着くわけです。いや1時間半の旅、結構ね山の中を通るので道がくねくねしているんでちょっとね酔ってしまいましたけれども、なんとかこの枕崎に着くことができました。枕崎はもう、ね、最終点ということで有名な地でもありますので、数多くのね YouTuber の方が多く訪れてるっていうこともあると思うんですよね。それで有名な街であるとも思います。その枕崎は何が有名なんでしょうかと言いますと、鰹節とかがね有名なのかなと思います。ということで枕崎駅の観光案内所の方でねいろいろ伺いまして、枕崎スタンプラリーというのをやってて、そのね対象の店舗の方で飲食店がねずらーっと一覧になってましたので、その中からねどこに行こうかななんていうふうに考えていきました。さてこちらやってきたのは枕崎お魚センター、歩いて行ける距離ですね。この2階に展望レストランブエンというお店があります。こちらではねブエンガツオをいただけるということで、ブエンガツオっていうのはねまたなんかこちらのブランドなのか、そういう名前がねついたカツオがあるようです。これはねぜひ食べてみたいなということで、こちらの展望レストランブエンさん、こちらに伺うことにしました。お魚センターということもあっていっぱいねもうほぼ市場のような感じですねなっています。大きな水槽もありましたよ。枕崎ね実際に歩いてみてのどかな町、そして海がねとても綺麗に見えます。南の方ということもあってカツオがねよく取れるようです。カツオ節のね匂いがしてくるんじゃないかというくらい枕崎のカツオ推しっていうのがね感じました。2階のレストランではこんな感じで、ね、
ブエンという名前ですからね。漁師飯、これがね有名みたいなんですよ。ただね、今回はブエンガツオを食べたいなということがあったので、お刺身、定食か丼かちょっとね迷いました。結局ね丼の方を頼みましたよ。こちらもなんかランチセットみたいになっていて、ドリンクもついているということだったので、じゃあドリンクもね、ドリンクバーで飲み放題という形でいただいていきます。テラス席なんかもありました。もうね季節的に寒いということもありまして、なかなかね外で食べるということはなさそうなんですが、私はこの中の方でいただきます。さあこちらがブエンガツオ丼になります。大ボリュームですね。そして甘口のね、九州らしい甘口の醤油と辛口の醤油がありました。見てください、いかがです、このブエンガツオ。色を見てもね、とってもいい色をしていますが、癖がとにかくないんですね。非常に食べやすいです。お吸い物もね、非常に磯の香りがして、クオリティが半端なかったですね。いやー、とても満足しました。そして鹿児島でね、ホテルに泊まって全国旅行支援でクーポン、地域クーポンももらっていたので、この展望レストランブエンさんではそちらも使えました。ということで、ほぼタダみたいな値段でね、食べることができましたよ。ありがたいですよね。いやー、枕崎に来てカツオを食べるというね、いやずっとね憧れてたんですが、それをねようやくすることができました。せっかくね枕崎に来たので、もう少し歩いていきたいと思います。またね、電車の時間というのもあります。もう枕崎まで来るという電車は結構少ないですからね。ということもあって、時間調整もあって街歩きを続けていきたいと思います。この辺は鰹節の匂いがすごくしましたね。もう鰹節の商店があるようです。あんまりにもいい匂いだったんでね、直接買えないのかななんていうふうに思ったんですけれどもね、作業されてたのでちょっと声をかけずにね、眺めるということをしました。さてこちらは芋焼酎を作っていらっしゃる会社ですね。薩摩酒造明治蔵という名前の施設があります。枕崎市っていうのはね、本当に南の方にあるんですね。私、芋焼酎っていうのはね、なかなか飲んだことがほぼないんですけれども、こうしてさつまいもね、こだわっていて、さつまいもからですね、こんな風に選別をして使ってるんだなっていうことを学ぶことができました。またこちらの施設はもう建物としても非常にね面白くて、仮にねお酒が飲めませんっていうようなね、私のような人でも楽しめるんじゃないかなっていう風に思います。こちらは入場無料。ありがたいですね。枕崎に来たらね、ぜひこちら来てほしいですね。屈指の観光施設だと思います。芋焼酎、やっぱりね、鹿児島って芋焼酎のイメージ強いですよね。そのイメージのままに、こちらの施設ではどうやって芋焼酎が作られるのかということ、そして最後にはね、試飲コーナーなんかもあったりして、お好きな方はね、たまらない施設なんじゃないかなというふうに思います。そしてこの奥の部分には市内が一望できる櫓みたいな形の、ずっと上に登る階段が出てくるんですね。せっかくなので登っていきましょう。こちら結構な段数があるんですよね。最後の方は結構息が切れるくらいは高いところですね。まあ、市内一望できるわけですから、それくらい高いですよね。いかがでしょうこの景色。枕崎なのでね、特に何かあの大きなタワーがあるとかそういったことはないんですけれども、非常に広く見渡すことができます。商売上手ですね。一番上にお茶が売ってました。これだけ階段を上がると非常に疲れますので、私もねちょっと手を伸ばしてしまいそうになりました。こんな施設が一番上まであります。降りる時も階段を降りていきます。すごい螺旋状の階段ですよね。こんなに段数あるんですよ。これね、登ってみるのもおすすめですね。達成感がありましたよ。こちらね、麹の役割っていうのがあります。糖がねアルコールに変わっていくということみたいなんですが、ね、実際の作業場みたいなね形で残されたこの施設、じっくりと見学することができます。私が行った日はね、平日ということもあってか、
かなりゆっくりと見させていただきました。本当にこんなに見れていいのかなと。これで無料ですからね、とんでもないことです。またこちらが売店試飲コーナーになっていて、たくさんの方がね試飲をされていました。私もね一番スタンダードなものをくださいということで、ほんの一口だけいただきました。白波っていうんですかね、こちらがね非常に有名な商品になるみたいです。さあ今回私は対象施設のねスタンプラリーの対象施設を回りましたので、枕崎スタンプラリーというやつもね応募してみました。何が当たるんですかね、枕崎の特産品とかが当たるっていう風に書いてありました。またダブルチャンスとして、あの商品券、枕崎で使える商品券が当たるっていうこともありましたが、仮にねこれ商品券が当たったらまた枕崎に行くっていうことになるんでね、これまたまあそれはそれでねいいんじゃないかなと思うんですけれども、何かね当たるといいなと思いながら枕崎を後にします。またこの橋からの景色も非常に綺麗なんですよね。やってまいりました。こちらが憧れの枕崎駅。いやーすごいですよ、ここまでやってきました。本当にね、あの街自体はねあのしっかりと今私が観光したように栄えてますので、最果て感っていうのはないんですが、もうここが孫うことなき本土最南端の始発終着駅ということになるんですね。いやーついにこの駅に来ることができました。枕崎駅は無人駅になります。とっても綺麗な駅舎がありますが、今はね誰もいない駅、無人駅ということになるようです。駅の周りねとても広く取られていて、終着駅らしい作りがされてますよね。いや、やっとね憧れの本土最南端の始発終着駅、枕崎駅に来ることができました。いや2022年も相当に旅行しました。稚内から枕崎までね来ることができましたよ。さあ今回この動画はここまで、いかがでしたか。動画がいいと思ったらいいねやコメント、チャンネル登録もお願いします。2022年も最後まで見ていただきありがとうございました。来年もどうぞよろしくお願いします。良いお年を。